山手線に乗車中、田町駅で、サンライズを発見。3分遅れて通過していきました。東京駅で追いついたので、サンライズの回送をお見送りしていくぜ。改めまして、ごきげんようです。移動しまして、いつものカフェにやってまいりました。一応説明しておくと、ここは東京駅のニューゴールドラウンジだぜ。ここに来たということは、お分かりですよね。そう、東北新幹線です。これから乗車しますのは、はやぶさ13号、新函館北斗行き。そういえば、東京駅の発車ホームが変わりましたね。混んでいる列車では、座席にたどり着くのも一苦労。席に着くと発車の直前です。アテンダントさんの挨拶があり、列車は警笛を鳴らして発車。10号車は東京の時点で満席になったぜ。ゆっくりとホームを離れるはやぶさ13号、長い旅になりますが、お付き合いよろしくお願いします。本日も東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は、はやぶさ号新函館北斗行きです。全車指定席で自由席はございません。次は大宮に停まります。ご乗車ありがとうございます。はやぶさ13号新函館北斗行きです。担当乗務員は JR 東日本仙台新幹線運輸区、運転士鎌田、車掌は石澤です。停車駅と到着時刻をご案内いたします。次は大宮に停まります。9時58分の到着です。仙台11時6分、盛岡11時46分、新青森12時34分、終点新函館北斗には13時33分の到着です。はやぶさ号は全ての座席が指定席です。自由席はございません。なお本日指定席すべての座席でご予約をいただいております。お手持ちの切符やご予約時のメールなどでお座席の番号、号車番号をよくお確かめの上ご利用ください。本日この列車はグリーン車、グランクラス含めてすべて満席となっているようです。混んでいる列車でこそ広い座席が嬉しいですね。ここで早速秘宝があるんだが、この車両、車輪にフラットができているぜ。新幹線では珍しいな。今回、荷物が多くなるので、一番後ろの位置の C 席を押さえてあります。軽食は運転席側の、6番から提供することがマニュアルで決まっているのか、出てきたのは大宮を過ぎてからでした。ちなみにメニュー表は、このバッグに入っているぜ。まもなく、大宮です。大宮の次は仙台に停まります。最初の停車駅、大宮に停車。先行の北陸新幹線が遅れていたので、数十秒遅れて到着です。ちなみに乗車中のはやぶさ13号は上野を通過する最速達列車だぜ。全車指定席のはやぶさ13号新函館北斗行きです。
すべての座席が指定席です。自由席特急券ではご乗車できませんのでご注意ください。まもなく発車いたします。大宮を出ますと次は仙台に停まります。東北新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は、はやぶさ号新函館北斗行きです。電車指定席で自由席はございません。次は仙台に停まります。列車は大宮を発車すると、次は仙台までノンストップで走ります。今日は若干遅れているので、より高速運転が見どころですね。それでは、グランクラスの軽食、春メニューのご紹介です。軽食は、洋食と和食が選べるようになっていて、行きは、洋食を選びました。春を感じる食材に、色彩豊かな色使い、見ても食べても楽しめるな。雨が降っているのか、時折雨粒が当たる音が聞こえてきます。列車は宇都宮を通過、ここからは最高時速320km を発揮して走るぜ。軽食だけでは足りないので、お弁当を追加で購入してあります。ちなみに、今回の旅は北に行く時におなじみの方が同行してくださります。写真をいただいているので、後でマリサさんからご紹介しますね。さて私がいただくのは、はやぶさ弁当。うつ主が完全にネタに走りましたね。中身は普通のお子様ランチですが、特徴を捉えたお弁当箱は、思い出として持ち帰れます。帯の色が紫に見えないこともないですね。この後洗面で洗車して、しっかり持って帰りました。私は、天の海弁当をいただくぜ。八戸のお弁当で、一面に乗せられた海が魅力だな。ただいま列車は、那須高原に差し掛かったところです。この辺りから進路上にトンネルが現れ始め、グランクラスの照明が楽しめる区間でもあります。暗い時の車内の雰囲気が好きな方は、多いと聞くよな。食後には、車内販売で購入したアイスクリームをいただきます。東北新幹線ではバニラ味のみですが、新幹線に乗ったらこの硬いアイスは外せません。新白川を過ぎると、山肌に桜の花を見かけるようになりました。東北は桜の季節なんですね。東京を出て、1時間ほど、福島を通過しました。ホームでは、山彦と翼の連結作業中です。200系カラーや、銀塗装の車両も運用しているはずだけど、なかなか出会えないよな。
在に到着しております。はやぶさ13号新函館北斗行きです。この後盛岡に停まります。ドアが閉まります。森の都、仙台の次は、盛岡に停まります。仙台では、ここ10号車からも、何席か空席ができました。東北新幹線は、大宮から仙台が一番混んで、その後はどんどん乗客が少なくなっていく、というのが、お決まりだよな。仙台から盛岡も、基本的に300キロオーバーで飛ばしていく区間です。車窓に目を向けると、雨はやみ、天気は少しマシになったようです。ここの見どころといえば、東北一の川、北上川だよな。東北新幹線は、北上川と並行するように進み、途中、長い鉄橋が2回あるのが目印だぜ。特に、一の関の北側にある第一北上川橋梁は、鉄道用の橋としては、日本一の長さを誇ります。快速列車のはやぶさ13号は、秋田新幹線小町号を連結していません。盛岡の停車時間すら惜しんで、先を急ぎます。次の停車駅は、新青森。北海道新幹線が札幌まで延伸したら、この単独運転スタイルが、札幌行きになるのではと、勝手に予想しているぜ。盛岡を発車すると、岩手山が見えてきました。稜線の美しいこの山は、頂上付近がいつも冠雪しているイメージです。盛岡でも、それなりに人が下車し、すでに10号車はかなり空いてきたぜ。列車は岩手県から青森県へ、比較的新しい区間を進みます。岩手沼区内付近でも、満開の桜の木を見ることができました。盛岡以北はトンネルが多いから、外の景色を楽しめる区間は、ある意味貴重だぜ。列車は間もなく、新青森に停車するところ、青森は桜が満開で、停車間際にゆっくり走る山内丸山付近では、美しい花を堪能できました。青森で桜といえば、弘前城も有名だよな。現存天守の貴重なお城でもあるから、一度行ってみたいぜ。本日も北海道新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車ははやぶさ号新函館北斗行きです。全車指定席で自由席はございません。次は終点新函館北斗です。新青森からはいよいよ北海道新幹線に入ります。見どころはといえば、もちろん青函トンネル。青函トンネルは、在来線との共用区間になっていて、奥津軽今別の手前から、新幹線の標準機と在来線の共機、合わせて3本のレールが並ぶ、3000基上の区間となります。
ちょうど奥津軽今別駅の横には信号所があり、貨物が待機しているな。北海道方面は、人間よりも貨物の方が多く通る区間だから、貨物輸送のためにも在来線の存続が必要だぜ。ご案内いたします。この先、いくつかのトンネルを通過し、青函道路に入ります。全長は 53.85km です。そのうち海底部分は 23.3km で、最も深いところでは、海面から約 40m 下の地点を走ります。青函トンネルは地質調査の開始から40年以上の歳月を経て、1988年3月13日に営業を開始しました。トンネル内にはかつて吉岡海底、竹海底の2つの駅が営業しておりました。現在は避難設備としての役割を担っております。青函トンネルは新幹線開業に合わせて、新幹線と在来線が同時に走行できるよう3本のレールが敷かれた海底トンネルです。乗車時間はおよそ22分間です。街道が出る時刻は13時16分頃になります。まもなく青函トンネルに入ります。左に展望台が見えると青函トンネルに突入です。青函トンネルに入ると車内案内表示器ではテンション高く青函トンネルに入ったことを知らせてくれます。前後のトンネルとの違いは窓が曇るかどうかでわかるぜ。海底トンネルではその性質上湿度が高く窓に水滴がつくぜ。噂によると整備用の車が半年で使い物にならなくなるほどだとか。トンネル内の最高速度は時速160キロ、貨物の荷崩れを防止するために低く抑えられていますが、連休など貨物の少ない日には210キロでの運転も行われます。トンネル内には海底駅があるとか、レールは一本で繋がっているとか、いろいろネタがあるが、今日の目的地まではまだまだ距離があるから、トンネルのネタは随時ご紹介していくぜ。長いトンネルを抜けると、そこは北の大地、久々の北海道上陸です。前回のように、雪に怯える必要がないとわかっている分、かなり気が楽だよな。過ぎると列車は新函館北斗に向けて最後の高速走行の区間です。到着の直前になると函館山が見えてくるので、支度は早めにすることをお勧めします。から約4時間、列車は北海道の玄関、新函館北斗に到着です。現在、函館市では、函館駅への新幹線乗り入れに向けて、積極的に誘致を行っていると聞くぜ。ここからどのように線路が伸びていくか、楽しみだな。
寄っていたらギリギリになってしまいましたが、続いての乗車列車は、特急北斗13号、札幌行き、珍しく、長い7両編成で運転されています。そういえば今日は土曜日だったな、需要があるのは結構なことだぜ、1号車は遠かったけどな。本日は1列の方の、A 席に乗車します。目的地、札幌まで、約3時間40分の旅を楽しんでいきましょう。宮間を過ぎて勾配を登り終えると、早速車窓には小沼と、その向こうには駒ヶ岳の姿が見えてきました。車窓が美しいのも、函館本線の魅力です。駒ヶ岳の麓のカーブを行く、特急北斗、長い編成の先頭車が、カーブの向こうに見えます。続いて、座席のご紹介です。261系グリーン車は、革張りの座席が並びます。高級感もあり、手入れが楽とされる革張りの座席ですが、揺れる列車との相性は悪く、札幌に着く頃には腰が痛くなりました。できれば後期に製造された車両の、モケット張りの座席の方が良かったぜ。座席の機能は、ごく標準的なもので、折りたたみ式のインアームテーブル、フットレスト、読書灯と、各座席に一口ずつ、コンセントがあります。この座席も、検査の際に交換されている車両もあり、今のうちに乗っておくのが正解なのかもしれないな。駒ヶ岳で運転停車があり、対向の特急を待ちます。山越え区間は単線なので、列車の所要時間に差があるのは、これが理由ですね。遅めですが、本日の2食目、鳥取名物、安倍食堂の、紙おにぎり弁当をいただきます。名前の通り、紙の爪の入ったおにぎり弁当で、煮物が多め、どうしてこれを選んだのかは、そのうち出る動画でわかります。私の方は、キティ新幹線弁当と、引っ張りタコ飯、どうしてこんなに西日本要素が強いのかって、まあ逆張りでネタに走りたくなったんだな。飲み物は、ご飯に合うように、大雪山の天然水と、トウキビ茶をチョイス。北海道は限定の飲み物に種類があって、いろいろ楽しめるな。大沼公園から森は、駒ヶ岳の火山活動でできた、複雑な地形を縫うように進みます。この区間はカーブが多く、昔から函館本線の難所として知られてきました。車窓には、駒ヶ岳がより近くに見えてきたぜ。基本的には、進行方向右側だが、カーブの具合によっては、左からも駒ヶ岳の姿が楽しめるところがあるぜ。海が見えてくると、森に停車、佐原支線が分岐する関係で、ここには40が止まっている姿がよく見られました。
森からは、海沿いを走行。この辺りは切り立った海岸線ギリギリを進むため、左側の車窓はほぼ見えません。やはり北斗に乗るなら、海側の D 席ですね。そう考えると、海側にも1列の座席があった281系は良かったよな。特に5列目は最高だったぜ。夜雲を過ぎると、少しだけ地形が開けています。遠くには、雪をかぶった道南の山々の姿が見えます。車内案内では、次の駅までの距離が表示されます。10キロ単位で案内されるのが、北海道らしいですね。ちなみに50キロ以上距離があると、この案内は流れないようだな。海線と山線の分岐点、オシャマンベに停車。オシャマンベは、新幹線の駅が建設されることが決まっています。この区間も、貨物輸送のための路線存続が決まったようだな。特急北斗は、オシャマンベからは函館本線を離れ、室蘭本線を走ります。左に分岐していくのが、函館本線のぐっちゃん、ニセコ方面だぜ。静かりを通過すると、長いトンネル区間に入ります。この辺りは有名な秘境区間なので、ご存知の方も多いのではないでしょうか。トンネルの合間、小幌のホームに降り立つ猛者を発見。秘境駅での撮影、お疲れ様だぜ。トンネル区間を抜けると、南東に進路を取り、東屋、伊達門別と停車。さすがに羊蹄山は見えませんね。見えてくると、東室蘭に停車。特急北斗の旅は、ここで折り返しです。東京を出発してから、すでに6時間20分が経過しているぜ。線を縫うような線形とは変わって、直線主体になります。261系は、自慢のエンジンのパワーを活かし、一気に加速。特に、直線の続く白老の発車は見ものです。登別を過ぎると、樽前山が見えてきました。この辺りでは、海が案外見えにくいので、山側の方が景色の良い区間となります。室蘭から沼の旗は電化されていますが、普通列車は機動車での運転でした。対比線にいるキハ143は、元客車からの改造、2023年5月に導入された、737系電車に置き換えられました。40年余りの活躍、お疲れ様だぜ。列車は沼の旗から、千歳線に入りました。次の停車駅、南千歳からは、いよいよ札幌郊外の区間になります。到着放送が入る頃、新千歳空港が見えてきたな。今日は視界が良く、遠目に樽前山が見えているぜ。樽前山は苫小牧の山だと思っていたのだが、かなり遠くからでも見えるんだな。
車は千歳を通過します。南千歳からは、前に列車がいるのか、かなりスピードが遅くなりました。ご案内いたします。列車はただいま北広島駅を通過いたしました。まもなくしますと、進行方向左手側に、エスコンフィールド北海道がご覧いただけます。どうぞ皆様、エスコンフィールド北海道へお越しの際は、現地で快適な JR 北海道千歳線をご利用ください。エスコンフィールドの案内放送がありました。後日コラボパッケージのものが登場するのですが、それはまた別のお話。新札幌に停車、札幌に到着したと勘違いして慌てて準備を始める方が多かったのが印象的でした。夕日に照らされる札幌貨物ターミナル、そこに止まっているレッドベアはトプナンです。17時半、東京から約8時間かけて北の都、札幌に到着です。列車はポイントを渡り、札幌駅構内に入っていきます。ここの景色は旅の中継地点を感じさせる風景として、すっかりお馴染みになったような。新幹線ができたら各方面への乗り換えはここ札幌になります。中継地点としての役割をこれからも果たしてくれることでしょう。本日は札幌泊です。まずはホテルにチェックインして荷物を置きましょう。ホテルのお部屋をご紹介します。ルートイン札幌駅北口、シングルのお部屋です。駅から徒歩1分で立地はとてもいいぜ。お部屋入ってすぐのところには姿見と、反対側にはバスルームがあります。一体型のよく見るバスルームだな。清掃は行き届いているようだぜ。お部屋の方はシングルベッドと長めの机がある、ごくシンプルな作り。窓側にクローゼットがあるのが特徴ですね。まずはお土産調達に向かいます。今回はたぬき工事商店街の小節屋さんにお邪魔しました。場所はすすきのの近くだな。というかすすきのの住所はたぬき工事になるんだぜ。こちらがお土産の一例になります。今回も大和のお世話になりました。夕食は新という居酒屋さんでいただきます。札幌クラシックで乾杯しつつ、まずはお通しを堪能します。前回も見た巨大な椎茸が出てきたな。その名も大統領椎茸。肉厚な身の食べ応えもさることながら、塩気の効いた汁がなかなかいけるんだぜ。もう一つはホタルイカとあん肝、生姜が効いた味わいで臭みは感じません。続いてはポテトサラダを頼んだんだが、何やら様子がおかしい。そういえばここは北海道だったな。苫小牧さんのアスパラ天、日高昆布塩をつけていただきます。ほんのり香る昆布塩は今が旬のアスパラの甘さを引き立ててくれます。続いては生ししゃもの天ぷら。溶けるようなふわふわした柔らかさで肝の苦味もないぜ。辛味大根のさっぱりした味わいも昆布塩の旨味でもいけるな。それからマス刺し、油の甘みが出ているぜ。そして最後に白老湯したたき、レアな焼き加減でわさびがほんのり香るぜ。セイコーマートで買い出しをしてからホテルに戻り、大浴場で汗を流します。お風呂上がりにはやっぱりアイス。今日はいちごソフトです。本日は札幌までの旅をお送りしました。旅は明日に続きます。おやすみなさい。